皆さんこんにちは、管理栄養士の永吉美音子です。今日はこの夏の特別企画を発表したいと思います。この夏の特別企画、その名も夏野菜即決クッキング合宿をやっていきたいと思います。夏野菜即決クッキング合宿とは、8月5日から15日までの11日間ですね、毎日夏野菜を使った簡単美味しい栄養丸な即決バランスレシピを投稿していきます。そしてこのレシピを見て作ったよということを私にお知らせいただいた方には、夏に嬉しい火を使わずにできるカレーレシピのレシピブックを皆さんにプレゼントします。レシピブックのプレゼント条件はこちらになっています。このチャンネルのチャンネル登録とインスタのフォローは概要欄からお願いします。タグ付けの方法がわからない方は動画の最後に説明していますので参考にしてください。この暑い夏、しかもお家で過ごす方も多いと思いますので、その夏をですね、夏野菜の即決バランスレシピを作って食べて元気になって、そしてそれを投稿して元気になれるカレーレシピをゲットしていただき、さらにそれを食べて皆さんで元気になっていただこうという企画でございます。レシピの内容は、皆さんからリクエストが多かった夏野菜ですね、今のところズッキーニとかオクラとかその辺のリクエストがあるので、そういったものを使って初心者さんでも簡単にできて栄養バランスの取れるレシピを投稿していきたいと思っています。ということで、8月5日から夏野菜即決クッキング合宿始まりますので、ぜひそちらを見ていただき、料理を作っていただき、皆さん元気になっていただけたら嬉しいなと思います。たくさんレシピが投稿されますので、見逃したくない方はぜひぜひチャンネル登録もよろしくお願いします。それでは次、企画の動画でお会いしましょう。バイバーイ。ここからはタグ付け方法を説明します。まず通常投稿は、通常通り投稿を作ったらこのタグ付けというところをタップします。そしたら写真どこでもいいのでタップをしていただいて、上の検索窓に私のアカウント春館日和を入れてください。入れるとこの私のマークが出てきますのでタップをしてください。この状態になっていたら OK です。ストーリーズも普通に投稿を作っていただいたら、この顔のマークをタップ、そしてメンションをタップします。メンションのところに春館日和と私のアカウント名を入れていただくと、このように私のアイコンが出てきますので、そちらをタップし、この状態になれば OK です。最後までご覧いただきありがとうございました。企画へのたくさんのご参加お待ちしています。それではまたお会いしましょう。バイバーイ。